2014年11月12日です。息子が今、これは、航海丸の企画として、沖合イルカウォッチングしながら、この、企画を楽しむという。面白そうですね。まあ面白そうじゃない、面白いんですけどもね。これはきっと喜ぶだろうと思いますね。結構早いもんですね。どう気持ちは？うねりがあるね。うねりがある。気持ちはどう？気分はどう？気分最高だよ。これでイルカがいたら最高だよな。